違うんだよ。答えろよ、これ。前事じゃねえだろ、強制労働は。まあ、これ動画初公開なんだけど。戻っ戻っ、はい、お疲れ様です。はい、です。はい、おめでとう。戻っ視聴者の人は何らかよくわからないと思いますが、まあ、本社の店長またのツンツラ頭またのかな。で、こいつが安井の弟安井の弟はなるほどな。安井の弟が、まあ、求人で来て YouTube も見てますと、うちで働きたいですと。その職人としては何年とな15年で、一人親方とかでやったりしていろんな経験もしてます。自分仕事あるの使ってませんと。たまたまジムの対応とかその、まあ、営業ね、俺はちょっと求人とかまあ関わってないから今そんなに暇だから一回断りかけたんだな。断りかけたって言うのか、断ったんだっけ最初。断らず、もう断らなくて、ちょっと今デブは断りです。デブは断りです。あってもないのに安井の弟は断りです。まあまあそんな今混み合ってないから大丈夫です。混み合ってないんだよ。混み合ってないんだよ。まあとにかく断られて、でまあ俺もたまたまそれグループラインなんだろう見たのかな。せっかくだで連絡せよみたいな感じで、で俺がたまたま事務所に朝からなんかおって電話し、多分俺が直接電話したんだな。そうだ、違う違う、その前に俺のメールにもう会社に電話して断られたんですけども、どうしてもチャンスが欲しいと、マジで自信がありますと、一度会ってくださいという感じで、なんか、ね、熱いメッセージを送ってきたんだよな。確かに多分インスタ経由で、インスタ経由か、はい、そのためにインスタ登録したらしいです。そうです。あ、マジで俺連絡するために。はい、ものすごいな、その熱意がすごい、うん、それはもうすごい。で、ジムにあ、ちょっと連絡先とあるのをしてやろうと、はい、俺電話するわって電話して、はいはい、なんかジムが LINE で電話番号とか全部送ってきたの。なぜか写真まで送ってきた。最初写真送らなかったの。うちのルールが貼らないと送れなかったとか、そういうことだよな、はい、その自分の写真を送らんと、はい、あれで送ってきた写真が送れないな。それだから見てやるなーってメッセージ見て、写真見てる、ダメだわ、これ絶対できんやつだわ。こんなに目大きくないだろ、なんでこんな写真送ってきたのか。これだけがなんか俺がちょっと心残りだけど、なんかね、俺パッと電話して、なんとかやっとけお前ちゃんとこうやってみたいな、俺もルールお前言ったんだよな、はい、人間ってバカだからさ、忙しい時は人なりで一生懸命あちこちに電話してさ、顔ぐらい合わせていいねみたいな、まあ僕はそうしてますと、かわいがわりですと言ってたよ、お前言ってないです。かわいがわりですと特定の名前は出してない。電話で喋ってちゃんとしとったんかな。でも一回とりあえず会おうかって、その日だったと思う。そうです、その日の今日はまあ夜で夕方にあったから、はい、まあ、いろんな流れがあって、まあ、俺はまあ今職人も耐えてるし、あれだったら、こうやって俺も職人上がりだし、翔も職人上がりだし、河合くんっていうのも職人上がりだし、結構職人上がりにちょっと営業とかみんななってるから、まあ、いっぺんやってみんかみたいな感じだけどね。これなんでじゃあ営業とかがもう足りないっていうわけではないんだけど、まあ、なんで入れたのっていうと、これちょっと本当にすごい、まあ、これから今日のテーマの話なんですけど、まあ、うち今まであの営業マンっていうのが多くて、まあ、店舗があって、集客っていうのは基本本当に折り込みチラシ、ホームページ、まあまあ紹介とかリピート、あとはまあイベントとか、まあ、とかで集客してて、まあ、お客さんが溢れる状態なわけですよ。で もちろん毎月目標数字があるんだけど、まあ、なんだかんだ言って、じゃあもうちょっと営業で頑張ろうとか、ちょっと追加もらおうとか、紹介もらおうって言ったら、達成できてっちゃってなんだよね。よくも悪くも、ぬるま湯になってた会社も。で、今回はやっぱり電気代、ガス代、生活必需品が値段が上がって、こんな時期にやっぱ塗装する人ってちょっと減ってきてるのか、商談本数が減ってきて、売上目標が達成できてないと、数字が悪いと。そういう中で、今回、まあこれ動画初公開だと思うんだけど、給料は下げない。さらに今までは紹介とかだったものは、分合つかない。まあ、それでも仕事なんだっていう考え方で、一生懸命やってるのは、その、自分の給料は上がるみたいな、同じ年でも別に一生懸命やって、あいつ頑張っとんなって、給料上げたろっていう世界観だったけど、まあ、ここでしっかりいくらみたいな決めたんだな。そうですね。自力集客っていう名前をもう一個作って、これっていうのは完全に自分の挨拶、近隣とかしっかりやれば、絶対出るんだから、いうのを作ったんだね、ルールを。
はい、で、お前ちょっとそれやってみるかみたいな、ね、初自力集計のメイン社員かな。そうですね、うん、だけど、まあくまでも給料は発生するから、まあ、今は使用期間でちょっとやってるから基本的には基本給がつきますよ。その場合じゃあ現場管理でこういうのきちっとやりましょうね。今職人やってるからその辺は自信あるから、うん、お客さんとの対応とかもこれからなんだけど、その中で初めて雇った社員が2日目にして一気に積もり、はい、来ました。おめでとうっていう動画じゃないんだよ、ここから始まるからね。視聴者の皆さん本当に近所から近所ですね。すぐその日、2カ所ぐらい待ってるな。そうお前ちょっとアホみたいな、バカーって見えるな、アホみたいな。で、安井の弟って言われて午前中俺についてって、うん、まあ、イベントの周辺回ってもらって、うん、午後からもう一人の営業マンの現場やってるところの周辺回って、うん、それでまあ結果出なかったから、うん、その時は、うん、でその時にもう結構いい時間だったよね。そうですね、もう5時過ぎ、5時過ぎとかね、5時過ぎとか、うんうん、で、もう一日ずっとやったの。あ、そうですね、はい、しつこい取り込みじゃないけど、はい、ここでやってますよみたいな、はい、そうですね、近隣とかな、ちゃんと、うん、帰ってきて、うん、会社の近く回ろうと思って、自分で、うんうん、で、回ったら、うん、いつも以来になって、うんうん、で、それが、ちょっと昨日、うん、昨日だったの、うん、昨日の職人たちも頑張っとる、営業も頑張っとる、社長も頑張らないね、もちろん頑張るよ、YouTube も頑張ってるそうって大事だよな、ね、これでやっぱこっちがやっぱ結果出したことで、今うちの従業員っていうのは本当にまあ挨拶しなくていいよ、何しなくていいよ、だけど、だから営業って大変なんでしょ、挨拶とか何でもやらんでいいように、契約者はその時喜ばせやしょ、このようにしないと緊張紹介しなさい、今日もこいつ偉いよ、今日現場午前中から行ったら、あ、隣の家、屋根が瓦割れてますね、気づきだと、お客さんに紹介してください。隣の人知ってますか？いや、ちょっとあんまり仲良くないんだよね。だったら、まあ、そんで終わりじゃん。いやー、だったら僕、自分で挨拶行って、写真こうやってやってましたよ、ね。やってますよ。シーンこうやってますよ。でも、そういうことってやってこなかったじゃん。どっちなんだよ、答えろよ、これ。やってこんかったじゃんって言われて、うん、反射的にうんってうなずいたんですけど、やったなぁ。で、やり方が悪いってことだよ。で、やれてないんだよ。自分たちがもうやれとるってことだよ。もっと重症、これからしたら。やれてないから結果出てれば、まあ、ちょっとそういうことですよね。そう、出るんだから、そういうことですよね。そう、俺もそう、俺が出したんだけど、こいつと一緒に1時間、3分ぐらいか、はい、社長も一緒にやらなかったってやったら、もう出ましたよ、社長。まあ俺じゃないけどね、こいつが出たんだけど、取った組、取った組、取った組すげえ気まずいな。だけど、それがまあ、YouTube 的に、まあ、ちょっと半分面白くいって、アンチコメントとかも重々承知。だけど、これ見て、あ、プラス思考に取れる人だったら、お社長さん大変だけど、やれば。ピンポン押さんでいいよ、どうしていくか、一個一個のお客さん大事にするじゃん、続けるから成長もしてないからね、言って俺が言ってるから、すいません、ちゃうか、すいません、前事じゃねえだろ、お前、すいません前事じゃねえだろ、お前、はい、前事じゃないですでも笑っちゃうよ笑えないです俺はもう YouTube で教育するって決めてるから、 YouTube やらない、これ社員としゃべんない、現場に行かない、今日もお客さんとしゃべったけど、今日見て朝から出てって2時間なのか、そうですよ、午前中はほぼいますで、はい、結局は動画になってないもんね、こういうのもあるからね、はい、やっぱ現場行っているお客さんとも喋って裏切って現場を確認して動画にならんな、でもそこで職人でも配慮もできるし顔も見れるし、いい顔しようなーみたいな、まだたこ焼きするあるかなーって言ってもあるじゃん、ね、まあ、お前の話だと思ってないいいむかつくしコメント欄でよく言ってくるんだ、こういう動画を使って怒るの、動画を使って。でも逆に言えば動画を使ってお前ら攻撃できるわけだよね。はい。でしょ、普段のやつが社長パワーでさ、ぐちゃぐちゃ言っとらんでいるんだ、ビリーって俺だけど、はい、動画の前じゃん、そんなこと言えるわけじゃん。はい。同じ条件だから。俺が儲かるかかってなるよ、俺。お前も変なことないで、安いってなさ。死ぬ勝手に動くの。はい。まあ、ちょっと変なことないな。はい。何やれそうなのやりそうです、まあ、職人じゃん、まあ、仕事をやりたいって、うん、やりたいっていう思いもあるじゃん、はい、やりたいですそれは、これも職人、そうですね、普通に職人だからあったの、戻りたい、戻りたいって言ってたの、はい、うん、やります、あ、やります、やめますよ、やりますお前動画使ってお前やめますって今言ってもらったら動画使って攻撃できるからダメだ、それくらい出たからお前やめよお前は、強制労働は
強制労働だ。だけど本当にまあ今コメント欄また意識したような話もしたらあかんけど、やりゃ自分に返ってくるし、会社にももちろん返ってくる。僕の本当にまだ頑張ったらお金契約したから自分もやるわけじゃないじゃん。それは仕事だし、やっぱブランド力だし、そこ引退道場知っとるってたまたま言って、それがチャンスにつながったって。でもそれがネームバリューのリビトンそこでしょって。やれそう。やれそうです。いけそう。やります。こういう勢いが欲しいな。まあそうですね。で昨日も正直1軒目行って、うん、カニちょっと慣れとったんですよ。慣れるわ。慣れとったんですよ。なんか言っとったら、勝利励まし、はい。翔さんのおかげですよ。いや、俺のおかげだよ、自分のおかげだよ、それは。うんうん、今やってないかもしれないですけど、うん、昔やっとったじゃないですか。まあ、挨拶回りやったよね。挨拶回り。うん、とか、まあ、そういういろんな。昔はだって、歩合だったよ。で、悪い面も出たもんね。歩、はい、合によることで品質が下がるとか、逆ファーストになるんだったら嫌だなと思うから、もうあくまでも逆ファースト。そうすると続かんだよ。経営者とかって、やっぱ先まで考えるし、今日達成しちゃってしょうがないから。だって、今日だけだったら、本当にどんぐりの儲けるじゃん。言い方悪いけど、今年1年だからめちゃくちゃ儲けてるわけじゃん、俺らとか。塗装なんか本当に分かるじゃん。ね、お客さんもそれ絶対分かるじゃん。ね、こんなもんかみたいな品質でペペって、うん、ね、20人かかるとこ、10人で収まるとこいったら、はい、収まるじゃん。はい、やり方さえ、はい、あれだ。ペペでいいわけじゃん。はい、だからまあそれをちょっと具合っていうのは、まあちょっと廃止っていうふうにやったけどな。具合ではないもんな。交渉みたいな。基本給下げたわけじゃないな。4級と具合が。でもね、具合をやりますから基本ってやりますよ。これ結局はこんだけやっとったら一緒ですよじゃないから。さらに母を言ったのが赤字の時にすごくね、俺経理者は鏡じゃない。数字がお前2割もバカみたいなやつらが下げて、さらにもっと払うんだよ。すごいな、俺鏡でしかないです結局自分じゃないやっぱ俺鏡だよ。俺が厳しいこと言われると前は変わらんし、前は変わらんし、その下も変わらんし、お前が変わらんと職人も変わらん。むしろ子供もそれはまず最初のことが変わらん。だからもう絶対やると言い続ける決めてるから、最近はね、まあこういう勢いあるこういうやつが来てほしいのかな。そうですね、仕事は本当に忙しいから。そうそう、経験者ってでかいっすね。でかいやん。スタートのラインが全然違うんで、まあそうだよな。ちょっとした手直しとかもやれるしな。職人キャリアってやつやるみたいな。後半経験者で考え方が腐り切った人間は俺いらんから、マジで。もう口だけのやつで、口で商品のやつ、誠意とかそういうところで物って言えるじゃん。別に口なんかうまくなくても人間そうじゃん。職人上がりでペンの本当にやっぱどっかで営業経験して経営者が深いみたいなやつがちょっと面白いと思うんだけど、そう向き不向きあると思うんですけど、営業会社みたいに入った方がいいと思うのは、うん、うちっていうのはそういうカラーじゃないですか。会社自体ザ営業の、うん、まあ違う、軍隊式ではないじゃないですか。でも俺も軍隊に変えていくつもりだよ。だからまあ、本当に上には最近って言うじゃん、はい、まあ、そういうやつがちょっと来てみると盛り上がると思います。まあ、まずはでも第1号この3ヶ月後にまた動画に出てくることを期待します。ああ、そうだね、3ヶ月で存続してるっていう3ヶ月で消えるかそれはお前だけが悪いんじゃなくて、まあ、会社も悪いだろうし、まあ、お客さんが見積もり、もちろん無料なんで見積もり自体は、ぜひ、愛知、三重、岐阜、あと横浜か、メディアの方は、まあ、自信があると思いますよ。まあ、これをブーブー言ってるけど、いいものを提供、思わなかった。なんか、考え方とかやってることとか。あ、もう全然違うと思います。そうです。はい、原価とかも見れるの、はい、今だったら見れるの、はい、ああ、これからもらっとったらこれぐらいだなとか。はい、言って厳しいじゃん。死に厳しいとか。甘い気なんじゃないかな、はい。だけど、その分、じゃあ現場がなるほど良くなるようにしたらダメだよ。お前らが職人の手止めるような管理とか営業だったら、あの人たちやれないわけでしょ。だけど、みんながウィンウィンウィンになっていくように。はい、いけるか安本と。頑張ります。あ、ランブル君の本別。あと7日か。安井の弟の7日間戦争知ってる7日間戦争いや、わかんないです。僕らの7日間戦争俺、わかんないです。無視、無視、なんとかないです。そう、こんなジェネレーションキャッパーの僕らの7日間戦争知ってる。あ、わからないです。そうでしょ、浜崎あゆみが出とるって売れ出してから知ってるから、はい、それが世代のああいうブームが流行ったからなんで、どういう意味で、お前乗ってこいっていやいやいやそういうとこ、遅い。お前はいつも一歩遅いんだ俺が3歩歩いたらお前もう 1.5 しかあるまあ僕
口挟むことじゃないかもしれないですけど、まあ、言ったら見積もり依頼取ってくる弟が、でそれを決める店長、ああ、まあ、それは力、うん、もうこれ絶対的な、ね、うん、力はある、うん、それを決めたら別に、ね、プレッシャーかけるじゃないですけど、プレッシャーかけるいや仕事はまあ言うたら花形じゃないですか、俺もなんならこっちに触るよそうそう、あの外気塗装のマッチングと、あの求人マッチングって大幅にアップデートして、今結構金かけて作った、ぜひ求人とかね、外気塗装マッチング利用してください、お願いします、します、せーの、また見てね、また見てね、お前だから数字でかいんだよ、お前ねえ、ちゃんとせえや、お前そこだろ、お前そこまでいい、お前最初と最後でいいよ、だ真ん中はええや、少々たるんどっても、はい、じゃあせーの、また見てね